らしめだけど、これさっきからやってて、部活で、はい、で、その後に飲むマウンテンデューがめっちゃ怖かったけど、マウンテンデューか、あー、分かりますね、懐かしい、俺セブンアップ恥じろ、そっちか、俺セブンアップ、え、マウンテンデュー知らないの、こっちの食べ物ですよ、え、こっちの食べ物、違うよ、ジュースだよ、飲み物か、マウンテンデューで、マウンテンデュー、マウンテンデュー知らないの、緑のパッケージの、知らんよ、嘘、何だよそれ、え、マスターマウンテンデュー分かりますよね、分かるよ、マウンテンデュー、なんかマウンテンデュー知らないな、これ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 、え、それまた向こうないやつ、向こうないやつ、向こうないやつ、え、マウンテンデュー向こうないな、あるわ、あるでしょ、あるやないか、あるわ、あるけど飲んだことねえわ、カンピョだろ、カンピョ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 は知らないです、食べたことないんだよ、なんかカンピョあっちのらしいよ、西の方、カンピョ巻きとかない、そう。ちょいちょいちょい、そこから診断されて、え、何出てきたの、当てる、かんぴょうってかん、いや、かん、え、いや、なんかの、なんか野菜のはずよ、あれだよ、キュウリやろ、キュウリやないわ、俺もそれ思った、キュウリじゃねえの、俺も思った、じゃない、あ、はい、ヘチマ、違うと思う、ヘチマ違う、違う、かんぴょうはかんぴょうですよ、かん、え、かんぴょうはかんぴょう、かんぴょうってかんぴょう、え、ちなみにキョウコちゃん何だと思った、ウリとかからできてんの、ウリ、でも多分ウリ、ウリ、ウリ、あと、かんぴょうってウリ科っすよね、ウリ科だと、ウリ科だと、え、ちょっと調べる、こういうやつ、うん、こういうやつ、え、女だよかんぴょうって地獄なんだよ、かんぴょうってこういうやつですか、え、マスター俺かんぴょうのイメージ、こういうイメージ全然違う、こうでかいよ、こんなやつでかいよ、丸いやつだよ、あ、でっかいでかい、ひょうたん、ひょうたんっていう、え、そうなの、え、絶対違いますね、融合ってなんですか、え、融合ってできたな、融合、そう、融合の果実、融合の果実、ほら、あ、あ、マスターと俺と一緒だ、ほら、あれはこれじゃないですか、これカンピョじゃないよ、カンピョ、え、それカンピョじゃない、カンピョ、これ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 、これのもっとでかいやつで使うやつ、それが、それが融合、それがもっとでかくなる、両方とも一緒らしいです、え、あ、じゃあどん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 大きくしていく、そう、え、じゃあどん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 こうなっていくんですか、いや、あのね、このくらいになるから、このくらいになるから、そんなでかくなるんですか、で、もうそれ雪だるまみたいな感じじゃないですか、あ、でも栃木南部って書いてますか、雪だるま、かんぴょう、栃木県南部、南部、うん、あの、もともとの、8割以上で、ちなみに何かとは書いてないんで、夕顔なんだ、夕顔って、夕顔か、何かは書いてないです、夕顔っていうものらしいです、なんか、じゃあ、アグロブツ、ユーガオって言ってわかるんだ、焼き油揚げ、俺ユーガオわかんない、夏だよね、夏じゃない、ユーガオって、あ、違う、ユーガオしかない、俺だった、だって、だって俺、あ、そう、俺も昼飯しかしない、ユーガオ、あと俺、朝顔、朝顔しかしない、朝と昼は分かる、夜、夜じゃない、夕は分からん、焼き油揚げとシスコアイトで、ちなみにママちゃんの夜ご飯もそういう感じ、3、2、1、ハモンサイ